ねえ、そこのあなた。もうリベルタードに協力するよう農民たちを説得するのはもう疲れた。ゲリラは私たちを危険にさらすばかりで何もしてくれないじゃない。民衆のためにとか言ってるけど、その民衆が誰か分かってないんじゃないの？今日はあんたに私たちのために働いてもらう。それが嫌ならあなたたち偽善者への協力は終わりよ。分かった？アレッセ、デュアルテ、イノホサの農場とカサリベラに行って彼らに力を貸してあげて、民衆のために戦ってることを証明して、農家のみんなが幸せでいられるならリベルタードへの協力を惜しまないよ。こっちへ来て。あんたがペースメーカーを使ってるから感電すると危険なの。あの配線を外してくれる？ええ、任せて。助けてくれたらリベルタードに協力する。何ね、よろしく。さすがね、リベルタード。ありがとう、ありがとう。本当に助かったわ。セニョーラ・リベラの電気系統の問題を手伝ったよ。彼女喜んでた？多分。他に用事を頼まれた？いや、ひたすら感謝してた。あの人らしいわ。冷酷だ。こっちだ。あら、ほら、ペトラが手伝ってやれって。ああ、俺の統計エルガヨンマグニフィコのことだ。ここには置いておけない。鶏を殺すって兵士に脅されてるんだ。小屋から連れ出して住処を見つけてやってくれ。それだけ？
セニョラとかアレステ農場で手伝いをした。オンドリに新しい飼い主ができて喜んでたよ。そんなことで悩んでたの？つまらないことをこの世の終わりみたいに悩む人っているわよね。そういうものよ。確かにそういうものね。とかに伝えないと。セニョラとか悪い知らせがある。兵士が猪穂農場にいた人たちを処刑した。誰を？夫婦とゲリラ2人。ご両親と息子さんたちね。あの子たちはゲリラになったことが自慢でみんなに言いふらしてたから、そのせいで両親も目をつけられたのね。どうすればいい？他の仲間に対処させるわ。兵士に処刑された家族は他にもいるの、残念ながらね。警告はしたぞ。気をつけた方がいいね。チチャロン、害虫に悩まされてるらしいね。なぜテロリストに協力した？答えろ。協力してたわけじゃない。チチャロン、こっちよ。なあ、手を貸してくれないか。はい、フィンガフィンガ。助けてくれると信じてた。こっちだ。オルワ、オーニー、なんだ、インガエト。恐ろしい。ありがとう。
こっちだ。cerquita. Si no que te lo mota, ¿eh? ¡Chicharo! ¡Sake, Gahoshi!逃がさないか。頼む、勘弁してくれ。害虫に悩まされてるらしいね。なぜテロリストに協力した？答えろ。協力してたわけじゃない。奴らに協力する非国民め。リベルタードが土地を使ってたなんて。あれ、チカロ。うちで密かにやってたリベルタードの野戦病院があいつに見つかったんだ。通報されたの？されてないと思う。他に困ってることは？いや、何も。それより命を救ってくれたんだ。薬を持ってってくれ。ペトラにも言ったが、ゲリラが軍と戦ってる限り協力させてもらうよ。さて、死体を片付けないとな。セニョーラとか？セニョール・デュアルテを困らせていた詮索好きな兵士を片付けた。野戦病院はバレてない？ええ。はあ、それはよかった。もしバレてたら全員捕まって頭を打ち抜かれるとこだった。先に奴らを打ち抜いてやるから。はいはい、ゲリラは口だけは達者よね。さて、用事は済んだようだし、次は私のところに来て。口だけは達者よね。さて、用事は済んだようだし、次は私のところに来て。手を貸してほしい。10分で済むから。じゃあすぐに向かう。お願いよ、リベルタード。助けが必要なの。こっち。
娘とバカな彼氏が逮捕されたの。うちの作業員によると新任の軍曹が私を尋問するためにここに向かってるって。新しく配属されたやつは決まって前任者より厳しくしようとするの。あんたは屋根裏に隠れて見物してて。連中は口ばかりよ。脅してくるだろうけど、グロリアが捕まってる場所を聞き出せるはず。私がバナナと言ったら場所が分かったということ。そしたら連中を始末して。屋根裏へ。すぐに兵士たちが来る。急いで屋根裏よ。入らないよう外で見張っていろ。寝室を調べろ。ゴミ溜めたね。オラ、サボン軍曹だ。この地域の総統を命じられた。前のやつと大差ないね。信頼できる筋からの情報によると、お前はリベルタードのことに詳しいそうだな。ゲリラについて教えてあげようか。あいつらはあんたらよりも厄介なの。だろうな。ゲリラがここに来たら軍に知らせてるよ。嘘をついても無駄だ。お前の娘がゲリラに協力しているのは知っている。彼女もそのリベルタードの彼氏も逮捕した。グロリアが？ありえない。今どこに？まだフェルナンドにいる。彼女は内通者だ。お前もそうだろう。この地域だ。でもどこ？内通なんかしてないよ。最近ここに来た新しいゲリラの情報を知りたい。ダーニーという名に聞き覚えは？聞いたことないね。ならゲリラの保管庫はどこだ？知らないわ。それより娘に会わせて。彼女は無事だ、今のところはな。分かった。いくら払えばいいの？俺に賄賂は通じない。ゲリラの野戦病院がどこか言え。知らないよ。それよりグロリアに会わせて。金は払う。セニョーラ・トーカ、グロリアは近くの農場にいて今日中に移送される。真実を言えば娘は生き延びるが、嘘をつけば死ぬ。農場ってどこ？農家の奴らはみんな同じだ。平然と嘘をつく。嘘なんかじゃない。今日お前の仲間と話をした。なかなか話したがらないもんだから、ロシアンルーレットをしたよ。よしてよ。内通なんかしてない。最後にそいつが言ったのは、トカはリベルタードに協力しているだ。その後そいつを撃った。そんなの嘘っぱちだよ。そいつは1ラウンドしか生き延びられなかった。いいか、知っていることを言うなら今のうちだぞ。誰が言ったの？私は何も知らない。お願い、やめて。セニョール・フアントレナは祖国よりもリベルタードを選んだんだ。農場は接収させてもらったよ。フアントレナか。同じ間違いを犯すな。リベルタードについて知ってることは？その嘘つき、バナナで滑って頭にしたんじゃない？もうやめてよ。メニオの効果、お前は死ぬ。お前の娘も。娘はファントレナ農場にいる。南西の方角よ。
おい、情報を持ってきた。教えてくれる？忠誠心なんてはした金でひっくり返る。物資の保管場所はここだ。ありがとう。気をつけて進もう。ゼパルツ！やっちゃえ、来てろ。家に帰って、母さんが心配してるよ。ええ、すぐに会いに行く。オラ。娘を救ってくれてありがとう。礼には及ばないよ。今後は私も仲間の農家もリベルタードを応援するわ。約束する。ありがとう。あんたにあげたいものもあるから、そのうち農場に寄って。行って、チテロ。
こっちよ。セニョーラとか。グロリアから聞いたわ。いろいろありがとう。私たちはゲリラの戦いをこれからも支援するわ。ゲリラのみんなもあなたたちの協力に感謝してる。助け合いの精神をお互い忘れずにいましょう。